掛布、そしてバース、なかなか3番からつながらないと言われた阪神の打線が2番3番そして4番とヒットが続きました。そして岡田、第1打席はセンターフライ、150号ホームランまであと1本と迫っている岡田。先日の後楽園球場2試合負けました阪神にありまして、孤軍奮闘2本のホームランを放ちまして、この岡田、これが得点圏での今年の成績4割6分2厘高打率、阪神にとっては今一番頼りになるバッターです。加藤さん、はい、思い切って振りましたね。いい振りですよ。いい振り、はい、加藤さんは岡田選手のですね、はい、いい時悪い時、はい、いい時やっぱりどういう点が一番出るんですか。やっぱ素直にバットが出てるでしょ。出てる、はい、岡が悪くなってきた時はもう大体もう、まあ、今なんかそうなんですけどね、どっちか言ったら振りすぎる嫌いがあるんですよね。あ、それがちょっと心配ですね、アウトコーナーに小さく曲がる、これが村山さんコントロールされるんですね、桑田が、うん、そうですね、やっぱりこうして打たれてきますと、はい、コントロールはなくなりますね。去年の岡田対桑田です、5割打っております、ホームランも2本、三振が1つしかありません。まあ、ランナーがいけないときは本当に完璧なピッチングするんですが、こうして連打を食らいますとボールがやっぱりこうね、一つ半ぐらい離れていくんですね、外れてきてボールになっていきますね。ピッチャーの股間を抜いてセンター前、さあ掛布が三塁を回る、同点2対2、連打から3連打そして4連打、クリーンナップが続きました阪神タイガース。村山さんがおっしゃってたその桑田の悪い面が出てしまった。いや出ましたですね、今のでもですね、やっぱり甘いですね、甘いところに入ってきてますよね。フィールディングのいい桑田なんですが完全に股間を抜かれました。あれは取れないんです。取れないんです。取れないんです。取れそうで取れないんです。早いですよ。そうでしょうね、マシンで捉えられてますね、うん、そうなんですよ。